お座り。お利口さんね。お座り。うわお座りまた会いたいね。ねえ、まワッフル。うん。ワッフルお座り。お座り。あー、聞こえない。頭固い。バイバイ。バイバイ。あ、バイバイ。はい。おじいちゃん。おじいちゃん。バイバイ。何歳？何歳？何歳ねって。何歳ね。あこの子はね、あ、まだ1歳とあ、1歳。5こヶ月。の子はね、17歳。同じ。 17歳。すごいやろ。 Weh, so gue. Ano to? Food? これマルチーズ。あこれね、マルチーズなんだけどあ。ね。これはかわいい。元気ね。元気元気。バイバイ。あ、いえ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 。かわいい。